はい、皆さんこんにちは、ひさです。昨日電気屋さんで推しの子グッズを見つけてきました。めちゃくちゃ安かったんですよ。こういうのを見つけたんですよ。528円なんですけど250円で売ってて安いんで思わず買っちゃったんですけども、全15種類やな。5種類がレアカードの箱推しのねサインとかある、絶対当てたくないやつを当ててしまったというね。昨日買ったのがこれとこれ2個買って、で残り5つあって2つ買ったら安いからね。でこれが出たから悔しくなってあの3つ買いに行ったっていう感じで、もう全部買ってきたんだよね。うん、はい、ということで今日はこれをね今から開けていきたいと思うんですけども、はい、じゃあ早速ね開けたいんですけど、開けてもらいましょうか。はい、キーサさんが取りますので君たちがね、じゃあもうみんな全部開けよう。うん、これを開けて、まず王ちゃんから、はい、開けてもらうって形で、すみませんね、みんな慣れてなくてね。はい、え、これ何、これラインナップ、説明してくださいよ。これが、はい、超違う、レアレアで、これがノーマルです。レアがこの5つってことね。白黒だから分かりにくいよね。こんなんはあ、大事になってことね。で、じゃあ開けます。はい、じゃ行きましょうか。スリーン、ちょっとあなたもそっちいたらどうですか。あなたもあ、ちょっと硬いですね。はい、あなたこれ開けたらどうですか。ちょっと待ってます。おっ、おっ、あぁー、いやー、これレア、うっさ、いっぱい、あっこれです、これです、これです。だから言ったやろさ、全部買った。これ組み立ててよ。しゃー、うっせーよ、マジうっせーんだよ。これです、それ、はい、じゃああなたそれ組み立てといてくれる間にこっち行きますよ。はい、どうせまたピーマン、ピーマンこれちゃうの、どうせこれちゃうの。青かった気が、ちょっと待ってよ、心の準備が。はい、どうぞ。ちゃん、有馬かな、やばくない、愛じゃないの、あ、じゃあ待って、はい、愛が欲しいんだけど。最後、アクアか愛かルビーが欲しい。じゃあこれ、もうこれちょっと開けちゃって、はいはい、最後組み立てます、はい、あ、組み立てますよね、今。なんちゅう雑な。ちょっと、ちょっと、ちゃんといくで、ちゃんとやってくれよ。ピーヨンとか当ててるんじゃないんですか。そんな言ったらあかん。ピーヨン、パーオン、マジで可愛いね。これが誰やったっけ。アクアやん、アクアです。アクアとこれ誰、ピーヨン、その前に誰か分かる。なんでやねん、見たよ、時代が遅れてます。見たけど、寝ながら見たから。レアカード2個も、あれはレアさん、取りましたよ。本日の収穫、じゃあそっ近い近いですよ。あ、本日の収穫これってこと。はい、そう、はい、で一番欲しくなかったやつ、ピーヨンだ。そしてピーマンあんまり人気なかったね。食べた。はい、今日これ一番いいやつ、昨日引いてないやん、これ。買ってよかったね。はい、はい、ということで今日はね、推しの子のねキャラクリル、キャラクリル528円、250円で買いました。ということでまた
どっかで売ってると買うかもしれないです。ちょっと欲しくなってきた、ね、買ってということで皆さん動画アップしていきますんでチャンネル登録の方よろしくお願いします。ヒッサと M とさっき自分の名前言ってたけどおーちゃんとおみチャンネルっていうのがあるんでそちらももしよかったらチャンネルの方チェックしてください。チャンネル登録よろしくお願いします。あれからこの推しの子のプラスチックスタンドがある店で150円で売ってるっていう情報が入ったんですよ。で早速見に行ってきたらほんまに150円で売ってたんで今日はねそれを爆買いして開けてみました。じゃあね早速行ってみたいと思います。じゃあ一つ目行きましょうか。一つ目じゃーん、かぶっちゃいました。はい、じゃあ次行きますね。はい、またかぶり、かぶってばっかりでね、こんだけかぶったらもう次買う気なくすんですよね。メルカリで売るかって感じなんですけどね。はい、じゃあ次行きます。じゃーん、はい、これもかぶり、はい、次行きます。はい、またまたかぶりました。アクア、かぶったらレアカードでも全然嬉しくないっすよね。じゃあ次行きますね。はい、こちら、あ、これね前当たってたやつなんであんまり気にしないでください。じゃあ次行ってみましょう。あー、またかぶった。ほんまねこれやる気なくしますよね。じゃあ次行きます。はい、またかぶり。あー、もうちょっとこれやめようかな。はい、じゃあ次行きます。じゃーん、これはね新しいですね。じゃあ次行きます。じゃーん、これも新しいですね。はい、次行きます。はい、かぶった。はい、次行きます。次ラストね。じゃーん、なんかちょっとよくわからないやつが当たったんですけど、ということで今回推しの子プラスチックスタンドだいぶと増えました。はい、計算しました。前回ここで1個250円だったんで1250円、今回1個150円で10個買ったんで1500円、足して2750円浪費しました。はい、ということでもう多分買わないと思います。はい、今日はね推しの子プラスチックスタンド、開封やってみました。ワロックチャンネル、よろしければチャンネル登録の方よろしくお願いします。ヒサでした。バイバーイ。全15種類で今8種類、あと7種類でコンプリートなんですけども、ちょっとねどうしようかな。すいません、これください。これ買います。2個買いますんで、はい、お願いします。